にわかコンテスト会場を借り受けまして、西上原新川町若連中が張り切ってやっつけまする2日目にわか狂言。さてその下題の儀は目指せ都王子、目指せ都王子、そのため工場どなたもさよう東西東西。今日は高校駅伝阿部優勝で有名な世羅高校の地元世羅町へうちの生徒を連れて合宿で来たんじゃが、うちの生徒はどこへ行ったんかいの。なかなか世羅にもいないな。おったおった、監督痛いじゃないですか。お前何をしょるんや。もう監督、今流行りのポケモン GO をセラに来てやってるんじゃないですか。ポケモン GO？ そうですよ。何をしょるんだ。そんなことしょる場合じゃないぞ。今日はな、世羅高の生徒と一緒に練習させてもらえるんだよ。練習させてもらえるんですか。世羅高の強さの秘密を探るんぞ。わかりました。黙って探ります。あ、こんにちは。もしかして今日合同練習で来られた監督さんと生徒さんですか？そうです。もしかして、世羅そうです。はい。生徒さんですか？はい、そうです。見てみ。それにしてもうち今日初めて会ったんですけど、監督さんなんかすごいイケメンで、なんか好きになっちゃうかもしれない。よろしくお願いします。よろしくお願いします。世羅高の生徒はいたいいぞ。監督、騙されちゃいけません。世羅高生さんは走りもそうですけど、うちもトレーニングされてるみたいですよ。騙されちゃいけません。そうだ。それにも男性社員か男性生徒、女性です。女性です。ピラミッドですね。次の練習しよう。今日はちょっと夢、ラッキーの方々がたくさん。本当だ。よろしくお願いします。よし、頑張ろう。頑張っちゃうぞ。練習始めよう。よし。じゃあ世羅高の生徒さん、よろしくお願いします。いきます。いいね。いいね。いい感じ。ジェジュルが帰ってきて。来てる。ストップ。監督、何ですか。何今の。たすきを下から脱がんかったか。そうですよ。チェルチェルはいつも下から脱いで次の人にバトンが渡してるんですよ。じゃけうちはいつも負けるんじゃのう。チェルチェルのせいですか。一つの原因はそれじゃ。もう次は長距離走の練習だ。長距離走。準備して。用意はいいか。よーいスタート。よし。こんなところで待っててもちょうだい可愛いと思って負けないわよ。監督、私が勝ちました。ようやった。
今のはな、はいちょっとようわからなかったけど、同時同着ですか？2人ともようやったけ、ちょっとスローモーションで見てみよう。スローモーションで。スローモーションで。はい、わかりました。それでは、はい、VTR スタート。生意気なセラコーセ、ちょっと待って。うちだやっぱり。やっぱり監督は私の方が勝ったでしょ。ようやったようやった。2人ともやった。スローモーションで見ても同着だね。同着同着。ようやった。セラコー生徒相手にようやったよ。休憩しよう。休憩ですか？休憩ですか？はい。じゃあちょっと監督、私がポケモン GO セラへ探していきます。チュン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 、なかなかいないなぁ。チュンチュン、いないなぁ。チュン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 、あ、痛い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 。大丈夫か？おい。腕と頭が痛いんです。そうか、ちょっと待ってくれ。すぐ病院に電話するぞ。大変。わしの携帯つながらんわ。監督、ここ山奥じゃ。山奥は電波が届かんのよ。そうなんか。どうしようか。先生さん、どうにかならんか。うちがもう陸上部で鍛え上げたこの足で山のふもとまでシュッと行ってお医者連れてシュッて戻ってくるけん。今から行ってきていい？先生。頼むよ。はい。1分1秒争うけど。1分1秒ですね。頼む。1分1秒。レスリングの吉田が4連覇逃したの。そうでしたね。うちが残念な銀だのだった。だから伊調薫は金メダルだったの。ですね。なんでか知っとるか。何ですか？あれ内臓が強いよ。伊調は勝つんだ。あら寂しいの。寂しいね。なんか寂しい。だから今日のニュース見たか？見ました見ました。男子400メートルリレー、銀メダルだ。感動したよね先生。あんたら陸上勝利で、あんたらのオリンピックへ出てもらいたいよ。出たい。出れるよ、練習頑張れば。頑張るうち。だから今日初回生で飲めよったのに、なんでわしを呼んだんだ。そうだそうだ。先生そういえばこっちこっち。先生できることなんか。せりました。すごい対応じゃの。何したんじゃんかこれ。先生、うちの生徒がこのボケでかかっとるんです。見てやってもらえですか？ちょっと小さくしようよ。あんたこの顔して何歳や？花の17歳です。17か。はい。今高校生よの。そうでで、ちょっと待ってよ。す。はい。ああ、ついとるもんついとるけど男だの。男ですか。よう分かった。じゃああんた痛い。頭ぶつけたろ。頭今ぶつけました。今もぶつかったの。今もぶつかりましたけど、次回ぶつかりました。ちょっとの。わし急に来たけ。カバンはあるがの。中身はないんよ。何ですか。ただのカバンないよ。だけどなんか三角筋がありゃええんだからの。三角筋。そしたら治療できる。あ、じゃあ先生うちに心当たりがあるって三角筋取ってきます。あるんか。いいですか。はい、取ってきます。ああ、ちょっと待とう待とう。ちょっと帰っていこう。そのまま逃げちゃいけん。正面に行こう。今のみんなの前でのあんた面白いこと言うたか？いや多分言えてないと思う。じゃあこの人らが納得できるような面白いボケを持ってきてくれ。
俺も三角筋でもいいの。三角筋に変わるもんでねえけど。頼むよ。大丈夫よ。そう。お願いよ。期待しとるで。そう。お放置状態だからね。できた。よし。お、早い対応だな。いいよいいよ。何を持ってきてくれたんだ。先生。1学期、2学期、三角筋。しょうもないの。先生、うち。しょうもないだろ。わしが女子高生だ思って慰めちゃったのに、あの子は傷ついたぞ。みんなの前で不幸傷ついた。だったら監督がリベンジしようの。みんなは大爆笑のうずやつもここで早い対応でいったぞ。頼むよ。監督、お願いし待ってくだまさい。バーキキ待って、ここパーキー、いやここ中金、わし罰金かい。わしは喜ぶわそれは。下手になったようやったらステージで。さすが。違う。対応してくれる。す。はい、だからこの子がかわいそうなんけ三角形を取ってきてくれ。普通の取ってきていいです。普通の取ってきてくれ。早くね。はい、先生。うちの予備のユニフォームです。あんたらが着とるのとは違うのかな。予備なの。予備です。だが大事なもんだろ。いいです。使ってください。分かった。じゃあこれで治療するけど。はい。あんた頭やられとるけど、これをかぶしときゃもう治るけ。安心せ。もう治ったぞ。もう起きてめ。ちょっと楽になりました。起きてめろ。はい。よかったよかった。対応してくれた。さすが起点が利くの。神みたいな対応だの。それにしてもセラ高校のユニフォームを使うでもええんか。いいんです、いいんです。予備は去年も使わなかったんです。先輩から受け継いだこのユニフォーム一つだけでいいんです。それがどういうこと？そりゃあね、優勝を目指しているだけに2着より今年もセラ高は1着がいいな。ありがとうございました。